生産者前田さんとの朝作業が終わったたわいもない話の一場面です。前田さんところは何地区になるんですか？大牟田地区です。大牟田、はい、なるほど。ここが戦の発祥の地みたいな。ああ、そうなんですか。そこにあれ神社がある。あ、はい、あ、はいはい。じゃあ純蔵さん家もこの辺なんですか？あ、純蔵さんそこで。ですよね。うん、ああ。純蔵畳表会員だと。純蔵さんは一番最初の頃から僕来始めて大体20年近くなるんですけど、その頃から純蔵さん最初から行かせてもらってて、はい。純蔵さんはうちと親戚。あ、そうなんですか。親たちがいとこで。へえー。二人とこ。なるほど。そうなんですね。すいません、名前青木。あ、青木と申します。一回聞いたことはあるんですか？多分ぐるぐると北川さんに、はい、冬場から、はい、ですね。はい、うん、なんか栃木の青木さんってあれ、なんか一回来られたことあるんで。はい。ただやっぱりもう来て、なんかこうパーッと来てパーッとこう行ってしまうんで、うん、そうですね。なんか。どうぞどうぞ。あ、すいません、ありがとうございます。いただきます。